大岩マックス。クリエイティブが止まらない脳内恋泥を追いかけいや、落ちてくれないと。ナイス。はい、ということで気を取り直しまして、事前特番とかあと先行上映会などで私たち一緒にお話しさせていただいたりもあったんですけど、はい、ラジオで2人で話すっていうのが実は超久しぶりということで。そうですね、びっくりですよ、松岡さんの番組に私がゲストで出演させていただいたのが最後で、それが2018年の7月だそうです。2018年、なんかもう2018って文字だけ見ると、はい、そんなって思うんですけど、でも5年でしたっけ。5年です。5年経っております。私まだ10代でした。多分その時になんか松岡さんに悩み相談したんですよ、私。ああ、なんかその演技だけに絞って頑張っていくべきなのか、なんか他にもいろんなことチャレンジした方がいいのか、どっちだと思いますかみたいな相談をして、いろいろやった方がいいっていう風に言っていただいて、そうですよね、今私はアーティスト活動もさせていただいてるわけなので。さすがです。松岡さんがいなかったら私はアーティストデビューしてないですから。そんなことを言ってしまわれますか。ほらまずいっすね。本人ですから、もう僕のせいじゃないですか。責任を取っていただかないと。責任取ってくださいね。そうか、じゃあ、はい、頑張ろう。よろしくお願いします。お願いします。はい、なんか今悩みだったりちょっと聞いてみたいなっていう話だったりあったりしますか。はい、私はですね、今後が不安で仕方がないんですけど、私すごく趣味がたくさんありまして、で演技一本で演技をひたすら極めていくのがいいのか、もちろん演技はちゃんと重きを置きつつ、マルチにいろいろやってみるのがいいのかっていうのがちょっと今どっちなんだろうブームが来てまして、ジジオの現場でも沖津さんと真島さんにも同じ質問したんですけど、じゃあ結局結構意見が分かれるんですよね。趣味ってちなみにどんなことなんですか。趣味は音楽が好きで楽器弾いたり好きですし、絵描くのも好きですし、あと曲作ったりもしててとか。すごい、曲作る。作曲。はい、作詞作曲。作詞作曲。それはギターでピアノ。あ、作曲方法は鼻歌で、先に歌詞を書いて、で鼻歌でメロディーつけて楽譜に起こして、ボイトレの先生のとこに持ってってコードをつけてもらってます。すごいちゃんとしてる。趣味のレベルじゃないね。もうなんか聞きたくなっちゃった。そうなんだ。そうなんだ。楽器はちなみに何なんですか。楽器は、トランペットとピアノと、あとドラムをちょっとかじって、で今ギター練習中です。すごい、めっちゃある。それは吹奏楽とか。あ、そうです、吹奏楽部で、もともとあまり自分が好きじゃないので、なんか自分を好きになれるポイントを探したくて、いろいろ挑戦してた結果多趣味みたいになっちゃったんですよ。なるほどね。でも今の趣味聞いてるだけでも全然活かせると思う。だからまあお二方がどう言ったかわかんないですけど、僕の個人の意見としては、もうやりたいことはやっちゃった方がいいって思うんですけどね。それになんか昔と比べると、やっぱ今のこう声優のお仕事っていうのも幅がすごく広くなったから。そうですね、そうですね。ね、それにね、表に出る機会も多くなったし、ね、今ニコ生とかもあるし、本当に。でもそういうことでいくと、なんかもうなんだろう、迷うくらいだったらやった方がいいんじゃないかなっていう感じは。確かに。それに合わないんだったらやめればいいし、続けたいんだったら続ければいいし、なんだろう、絶対それプラスになるはずだから、全然もうやっていいんじゃないかなって。ありがとうございます。現場に行って、豚さんだけじゃなくて鶏さんもいるんですか。ここは牧場かな。
今我々は牧場でラジオを収録してるわけなんですけど、そうそう、あの僕のアラームが、ね、この時間にですか。ええ、ええ、昨日のやつを切り忘れてた繰り返しになってたやつですね、ええ、はい、何でしたっけ、何の話をしたっけ、はい、これからも頑張って豚のレバーを盛り上げていきたいと思いますので、はい、まあ、始まったばかりですけど、これから一緒に見て楽しんでいく、いくこったさらよくさす、パードンパードン頑張ります頑張ります。お前クビだぞこれはどうなんでしょうか。私が神です。消えないよ。Oh, thanks.